どうも、一山でございます。以前の動画でですね、今年はプリントやっていくぞっていうことでお話ししてたんですけども、今年に入ってから何回か、カメラの北村さんに、プリントお願いして楽しんでいます。でいつも、A4 版、ちょっと大きめに出して、こういう、ファイルに入れて、ポートフォリオブックを作ってるんですけども、今回は、何冊か作ったんですけども、その中でも、ポートレートに絞った、このポートフォリオブックを作ってみたのでそちらを紹介したいと思います。このチャンネルを開設したのが昨年の1月で、最初のうちは、映像形式での Vlog をアップしていったんですけども、ちょうど昨年の9月ぐらいからこの、スナップの方ですね、スナップ熱が高まってきたので、かなりの頻度で結構写真撮りに行ってます。いつもは撮った写真をこの YouTube の動画の中で紹介したり、あと Instagram とか Twitter、あとマストドンとかにアップして、皆さんから感想をもらったりして嬉しいなと思ってやってたんですけども、今年はさらにデータだけではなくて、プリントも楽しんでいこうというふうに考えてます。最初にまずはプリントしたらどんな感じになるのかなと思って、A4 版でちょっと自分の気に入っている写真をたくさんプリントをしてみました。このファイルは中林というメーカーから出ている、20枚の写真を収めることができるファイルです。こうして、撮った写真をそれぞれ、単写真としてプリントアウトして、1冊のポートフォリオブックを作りました。フォトブックとして完成して嬉しかったので、この事務所に来てもらった人とかに見せてたんですけども、インスタで繋がってる人も多かったので、インスタでも見てたけど、やっぱりこうして紙で見るといいですね、とかいうコメントをいただいたりもしました。で、この時は、あまりこの本としての体裁というか、レイアウトをあまり考えずに、単写真として、ボンボンボンとプリントアウトしたものをこう差し込んでいったんですけども、やっぱり読んでもらっている時に、この縦構図と横構図の写真が混ざっているので、こう見ながら、こう持ち替えたりとかする必要があったので、こうとかそうですね、横構図の写真だとこうしてみるとかっていうのがどうもやっぱりいまいちというか、このフォトブックに没頭してもらえない、一回一回ちょっと構図とかも自分で変えてみないといけないというところで、これはちょっとエディトリアルの要素を入れてフォトブックとしてもう少し完成度の高いものにしないといけないかなと思って、ちょっと作り直してみました。それがこちらです。20枚の写真を入れられる中に4つの場所で撮ったというか4つのテーマで撮ったポートレート作品を入れました。なのでそのテーマが変わったよって分かりやすくするために、各シーンの最初の1枚目にはこう最初で言うと能登と古民家とかこういうふうにタイトルを入れました。で1枚開くとこのような感じで能登島の海で撮った2枚を入れました。でこの右の横構図の写真は2枚にまたがってこの空の広がりが出るようにしました。で次は縦と横の写真を逆転させて古民家の方ですね、綾尾さんのお家の方で撮影させてもらった写真を並べました。海のシーンとかあと古民家で撮ったシーンとかっていうのを見開きで伝えられて見る人もよりイメージが湧きやすいんじゃないかなと思います。で次も、古民家の中、綾尾さんのお家で撮った写真ですけども、こちらは、綾尾さんと、猫のババちゃんですね。ババちゃんとの、日常をこの見開きの中に3枚にまとめてみました。次は、先日動画でも紹介したお友達のまるちゃんを高円寺で撮らせてもらった写真です。で、これも右下の方に高円寺の匂いということでタイトルをつけてみました。で、見開きの右側にはポートレートの写真ではなくて、ストリートスナップですね。それもモノクロにした3枚をまとめてみました。めくると、右側にドーンと、僕が気に入っている写真をモノクロにして配置したのと、
左側の方には小さく3枚高円寺で撮ったポートレートスナップを入れました。この高円寺のポートレートは夜撮影させてもらったということもあって背景を黒にしてみました。はい、めくると、次は金沢の坂道ということで、金沢の坂道で、着物のモデルさんに入ってもらった写真を入れてあります。この坂道で撮った着物のポートレートはもう 3,4 年前に撮った写真なので、動画では紹介してないんですけども、気に入っている写真なのでこの作品集の中に入れました。で、こちらも見開き使ったレイアウトを用いてみました。まあ、1枚のブックなのでそんなに毎回レイアウトを変える必要がないかなと思いまして、決まった何パターンかのレイアウトの中に写真を当てはめていったという形で作成してみました。はい、次がこれは、私の息子を撮った、写真です。アクションカム楽しいというタイトルをつけてみました。この時は息子に GoPro Hero 7を持たせてパシャパシャと写真を喜んで撮っていた風景を、私がソニーの α7 III と SIGMA の 135mm アートラインのレンズを使って撮影しました。その動画もあるので概要欄にリンクを貼っておきますので、よろしければご覧ください。この時は背景が緑とか青とか黄色とか、なるべく単色になるように撮影を行ったので、こうしてまあ3つ並べると色合いが綺麗ですよね。で、次は背景が赤いもの、赤というかオレンジかな、オレンジのものと、あと、息子が一生懸命鼻に寄っていって、写真を撮っているところを収めたものを、見開きにして収めました。息子がアクションカムを楽しんで、使っている様子が伝わりやすくなっているんじゃないかなと思います。最後が私のプロフィールということで、写真とあと、簡単なプロフィール文を載せてみました。このポートフォリオブックは Adobe のイラストレーターを使ってレイアウトを行いました。アートボードを20枚 A4 サイズで作成してあります。で、拡大してみると、タイトルもこの Adobe のイラストレーター上で配置しました。見開き部分はアートボードを横並びにすることで、印刷時のイメージでデザイン作業を進めました。で、書き出しについては、ファイルの書き出し形式から、JPEG でアートボードごとに作成にチェックを入れて書き出しを押します。そしてカラーモードはカメラの北村さんのネットプリントの指定で RGB にして、最高画質で解像度300で書き出しました。ただ、イラストレータープロ向けのツールでインストールされてない方も多いと思いますので、パワーポイントでも同じことができるかなと思って試してみました。まずはスライドの設定で、A4 縦に変更します。そして、最初からある文字を消して、画像を2つ配置します。で、左右見開きのデザインをイメージしながら画像の大きさを調整します。で、まずは、見開きの左側のデザインを確定させます。画像の高さを揃えて、配置します。そして大体できたかなというところで、このページをコピーして、で、二つ目のページの画像をトリミングして、画像の右端で切ります。で、この、トリミングした画像を、左端に水平移動させて、これで完成です。で、書き出しについては、エクスポートを選択して、ファイル形式 JPEG で、で、サイズについては、これもカメラの北村さんの推奨画素数を超える、ここで言うと高さ4000にして、エクスポートをして書き出しました。これで多分大丈夫だと思うんですけども、自己責任でお試しください。はい、ということでポートフォリオブックいかがでしたでしょうか。最初の単写真を入れてあるものだけよりも、よりこのストーリーが伝わるというか、見開きごとにコンセプトを持ってレイアウトすることで、きっと見る人も楽しいと思ってもらえるんじゃないかなというふうに感じています。
写真を楽しんでいる方でプリントをしてない方は、プリントもしてみると楽しいと思いますし、でプリントしている方はさらにこういう、組版ですね、レイアウト、エディトリアルの要素を持たせることで、また、違う見られ方、写真を演出することができるかなと思いますので、興味を持たれた方はぜひ試してみてください。ポートレートを集めたこういうポートフォリオブックをですね、今年はあと2冊、3冊と、作っていけたらなというふうに考えてます。興味を持たれた方はぜひ、いいね評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ではでは。